イエス様のための旅。パウロは神様のご計画を知っていました。それは自分がイエス様のことをユダヤ人でない人々にも伝えるということでした。そこでパウロはシリア、トルコ、ギリシャに旅をしました。たくさんの人がイエス様を信じ、たくさんの教会が始まりました。何年も経ってパウロはエルサレムに戻りました。中にはパウロの教えに反対してパウロを襲う人たちもいました。そして悪いことをしていないのに捕まってしまいました。パウロはローマ人だったのでローマで裁判を受けたいと言いました。パウロはローマ行きの船に乗せられましたが、船はなかなか進めません。嵐の季節が終わるまでクレテで待ちましょうとパウロは言いましたが、船長はそれでも船を進めました。やがて大きな嵐が来ました。みんな死んでしまうと思いました。しかし天使がパウロに現れて、みんな必ずローマに行けると言いました。パウロはそれをみんなにも伝えました。誰かが島を見つけました。船乗りたちは船もお客さんも見捨てようと考えていました。パウロは厳しく言いました。みんなで一緒に助からなくてはいけません。船はマルタという島で岩に引っかかってしまいました。兵隊は牢屋の人たちが逃げたらどうしようと心配して全員を殺そうとしました。しかし隊長はパウロのことが気に入っていたので殺さないようにと命令しました。船の人はみんななんとか岸にたどり着き、パウロが言ったように無事でした。マルタを治めていた人はみんなを島に置いてくれました。その人のお父さんが病気だったので、パウロがお祈りをすると神様が治してくださいました。それからみんな別の船に乗ってローマに行きました。パウロはある家に閉じ込められましたが、世界中の新しい教会に教えを伝えるためにそこでいくつかの手紙を書きました。その手紙は今聖書にあります。無料ダウンロードができます。子供聖書アプリ